皆さん、次はですね、今年はまた夏がやってきます。夏といえば、広島、長崎を思い出す方がたくさんいると思います。今、ウクライナの情勢の中でですね、ロシアの核兵器をという話も出ています。核兵器を使ったらもう本当に世界が終わりになります。そういうことで、日本の今、政府も、黙ってはいるんですけど、やっぱり、唯一の 戦争の被爆国としての、日本の立場をね、やっぱり明確に表して、原爆反対という声をね、上げていきたいというふうに思っています。ぜひとも皆さんも、原子局の、原子爆弾ですね、反対の声を大きく盛り上げていきたいと思います。よろしくお願いします。では、今日地区との歌、一緒に歌いましょう。